んこんばんは。全国外国人雇用協会留学生就職学院の方ですかね。第103回有力企業就職ライブ東京編をお届けさせていただきます。この有力企業就職ライブは毎週日曜日の夜に配信しています。毎回4社から6社の求人企業の情報を皆さんにお届けしていますので、この中から面接を受けてみたいなと思う企業があった方は、この動画の最後の方にお申し込み方法をお伝えしていますので、そちらをご確認の上お申し込みください。社長面接に進むチケットをお送りさせていただきます。それでは早速今日の第1社目からご紹介させていただきます。こちらは工場の仕事と書いてありますね。何の工場かというと、ちょっと聞いたことないかもしれませんけども、コンクリートパイルというものを作っています。会社の場所は埼玉県の川口市です。川口市は、東京にとても近い埼玉の、一番東京に近い市ですね。ですから住んでる方もとても多い、すごく、通いやすいというかいい場所にある会社さんだと思います。でここで先ほど申しましたコンクリートパイルというものを作っています。簡単に言うと簡単にというか日本語で言うと杭ですね。棒と言えばいいんですかね。建築物の建物の構造の大事な柱というかね、杭という一番地面に打つ支える棒ですね。これを作っています。で日本は地震が多い国ですけども、建物が倒壊というのがほんのに少ない。諸外国に比べると日本の建物というのは倒れないというところが特徴ですけど、これはこの杭の技術がね、やはりすごい技術が高いことによって建物の安全が守られていると言えます。でこれをね、すごく昔から作ってる。そしてより高い技術、より壊れにくい倒れにくい建物にするための杭の技術というのをね、研究している会社で、とても有名な会社さんです。でここで今回ね、この、そのコンクリートパイルを作る工場で働く人を募集しています。だいたい一応ね、2名募集となっていますね。で工場なので8時5時勤務です。で土日祝は休み。で最初は18万6500円ですけど、少しねできるようになると27万ということですからね、結構いいと思います。でやってみたい方はね、ぜひ受けてみてください。面接は2月14日明日ですね。明日の2時となります。はい、続いて2社目ですね。調理販売のお仕事です。こちらはね、スーパーマーケットですね。スーパーの鮮魚部門、お魚の部門です。ここだけを専門にやってらっしゃる会社さんなので、スーパーが大きくても他の売り場には行きません。お魚部門だけを担当します。場所は新宿区ですね。新宿駅からすぐのところ、いいですね。通いやすい、どこからでも通える新宿、皆さんもご存知と思いますね。ここで、魚の加工とかね、カットしてパックするということです。スーパーで売るために、裏側でね、カットして前の売り場に出すというお仕事になります。で朝からね、準備が始まりますので朝早いです。ですから、夜型の人というかね、朝が苦手な人はちょっと難しいかもしれませんね。で住宅ほどがありますので、東京に引っ越してくる方もね、安心して働いてください。面接は15日火曜日の4時となっています。大募集ですね。朝7時から勤務ですからね、会社に着くのは6時台ということになりますね。で早い分4時に終わりますので、あとはゆっくりね、家に帰って家のこともできるというふうになりますね。月給は20万スタートです。はい、3社目設置と書いてありますね。こちらは、車にいろいろな、部品というか、電気製品、電化製品というかな、カーナビとかね、そういった後付けのものをつけるという会社さんです。場所は神奈川県ですね。大和市等ですから、他にもね、ある店舗がいくつかあるみたいですので、場所は多分配属は採用後に決まると思います。で事前研修がね、充実してますので、車に詳しくない方ももちろん大丈夫です。ただし好きだとね、覚えやすいので、車が好き、興味があるという方は面接でしっかりアピールしてください。面接は16日水曜日の2時です。2人募集ですね。火曜日の取り付けの仕事、9時から5時45分、17万6000円から25万の給料です。はい、続いて4社目は営業のお仕事ですね。営業はセールスですね。物を売ったり、商談をしたりということで、コミュニケーションが得意な方、あるいはそういった勉強された方にぴったりのお仕事ですね。
こちらはですね、ちょっと遠くなりますけどね、新潟県ですね。新潟県で働くお仕事になります。で、お米をね、販売しておりますので、その取引先、ルートセールス。ルートセールスっていうのもお客様が決まっていて、今回はどういうご注文ですかっていうのを聞くというお仕事ですね。それから新たなお客様を開拓する新規顧客営業、これもやりますね。で、新潟まで行かなくても東京と神奈川、千葉、埼玉で、皆さんが今お住まいのところ、別に大阪でもどこでもいいんですけど、テレワークで、お仕事ができますということですね。会社は新潟なんですけど、勤務地はご自宅で大丈夫という、まあね、今風の、今現代にぴったりの、ね、テレワークで働ける会社さんですので、あ、それならできそうね、引っ越さなくていいならこれがいいねと思った方、ぜひね、受けてみてください。面接は2月18日金曜日の2時です。はい、営業のお仕事、勤務地は自宅ですね。8時から5時半ですので、お給料が28万から37万ですからね、とてもいいですね。はい、ぜひやってみてください。続いて5社目、こちらは CAD のお仕事ですね。CAD 勉強された方はぜひ受けてください。会社はね、長野県にありますね。東京からはちょっとね、距離があって通うのは難しいですけども、長野はね、とってもいい場所で、日本人でも長野に住みたいがためにわざわざ長野の、会社に就職するという人がいるぐらい、すごくね、食べ物も美味しい、空気も綺麗で、山も綺麗でね、すごくいいところですので、ぜひね、やってみてください。で、CADで、コンクリート製品の商品開発をしています。ですから建築の CAD じゃなくて商品の方の CAD になりますね。で、日本だけでなく海外でもね、使用されている製品を作っていますよ。で、CAD が得意な人は設計の仕事をやってもらいますということなので、まあ、CAD ができない人は工場でね、この製品を作るというところをやります。はい、面接は2月18日金曜日の2時です。やってみたい方、ぜひ受けてください。工場で製品を作る人は3名、CAD をやる方は2名の募集となっています。お給料もね、少し違います。CAD ができる方は22万6000円スタートでね、技術者ですので、なのでエンジニアですね、なので少し高めのお給料になっています。はい、続きまして6社目、こちらは飲食、と工場のお仕事になります。お弁当とかね、作ってます。食品工場ですね。勤務地は岩手県です。ここはちょっと離れますね。さっきの新潟の会社はテレワークでよかったですけど、こちらは工場なので現地で働くことになりますので、岩手の勤務となりますね。盛岡です。はい、岩手県を代表する食品企業ですのでね、大きな会社ですから、すごくいいと思いますよ。面接は19日土曜日の4時です。3名募集ですね。深夜の勤務となりますが、実働はまあ8時間ですね。20万から30万のお給料です。やってみたい方ね、ぜひ、応募してください。そして7社目、こちらは IT の会社ですね。 IT 勉強した方はぜひ受けてください。こちらは千葉県の松戸市勤務です。東京からもすぐなんですね。30分ぐらいで行けてしまいます。はい、いろんなね、システムをやっていますので、まあ、Java とか VB、PHP 等を使用しますけど、もちろんこれ以外の言語でもいいです。何らかの言語を習得されている方、勉強した方、そういう方はね、ぜひ受けてください。特に、経験がなくていいです。勉強だけで大丈夫です。21日月曜日、来週の月曜日ですね。2時面接となっています。2人募集です。19万スタートですけど、技術がある方はね、すぐ上がりますので、45万ぐらいもらえる、ということです。はい、今日は以上、7社の、ご案内となります。この中から受けたいものがあった方は、まずチャンネル登録をお願いしますね。その上で、メールまたはお電話でお申し込みをお願いします。で、社長面接はですね、オンラインではないんですね。直接の面接となります。ただし、各社に行くんではなくて、私ども留学生就職学院の東京本店に企業さんが来てくださいますので、こちらに皆さんもお越しください。そして企業さんと直接面接をしていただきます。それで今日は7社ご案内しましたけども、ご自分のお好みの、会社がなかったという方はぜひね、有力企業就職フェアリアルイベントに来てください。土日祝もずっとやっていますよ。月水金は11時から、火木土日は午後1時から、毎回ね、もう40社ご案内していますので、
この中から受けたいものを選んで申し込みをしてください。でここでね、フェアに参加していただいたリアルイベントに参加していただいたらそのまま当日の面接参加できますのでね、ぜひね一日東京に来て受けてみてください。はい、東京本店は JR 神田駅から徒歩5分のところにあります。神田駅は東京駅の一つ隣です。そして名古屋と大阪にも支店がありますのでこちらから受けることもできます。名古屋は JR 名古屋駅から徒歩5分、大阪は JR 新大阪駅から徒歩3分のところです。でこのいずれの場所にも遠い方はね個別のオンライン、対応させていただきますので先ほどご案内したメールまたはお電話でお申し込みを、してください。それでは皆さん